さんこんにちは。こんにちは。あれ、やましいもん隠しとったの？いや、そんなことないですよ。はい、ちょっと今日もね、職質やっていきましょうということで、細かく見ていきます。なあ、乗ってそうだわ。乗ってそう。あざす。いそう。まあでもぶっちゃけね、外装は別にね、俺普通にありだと思う。シンプルなんか、タクミが乗ってるからいいか。じゃ、これがタクミじゃなかったら、なんかすごいかっこいいねってなるかもしれん。オーナーで変わるね、やっぱ車って。裏切り者だもんね。そう、裏切り者だし、なんかチャランポランド乗ってるとさ、車のイメージがそうなっちゃう、勝手にね。はい、はい、で、後期からね、グリルがちょっとかっこよくなったね。そうですね。でももともとこれラッパついてたんですよ。ラッパ？これに。なんで？6、ゴッドファーザーつけとって。あ、何、どこやったの？あれは、熱で焼けちゃって。壊れたの？壊れちゃって、外しました。なんかさ、綺麗だな、これ。車は綺麗だな。あ、持ち物チェックしないで、今日も。ないないない、なんもない。お兄さん、悪いもん持ってないよね。さっきタオル片付けたぐらい。蚊取り線香あるよ。あ、これドレキャンのために買ってあります。あ、そうなの？はい。車の中で炊くの？そうっす。あ、これの匂いさっきからしてんの？多分。あ、じゃあこれ何つけてんの？出た出た。ピンクシャワー。あ、危ないよ、これつけたら、これ。エアバッグ。エアバッグ出てこんもんね、俺。なんで？前、ノアの時も出てこんかったっすよ。お前、ちょ、ガチャン行った時に出てくるでしょ。ガチャン行かないんですよ。顔面エアステンさんだろ、これ。好きだね、こういうの。それノアの時。これ、光るやつもしかして。光るやつつけました。この線なんかさ、これ処理できんの？いつも思うけど。これ普段つけてない。じゃあ、これなんかさ、この棒入れれんか。なんかできたらさ、これ見栄えないね。そう、難しいよね、これ。これ何？それ音楽の。変えたりとか。え、ちょ、そういうことじゃないって。これ何、このボ、これこんなメッキとかあれなのらしい。え、これだから、え、何これ、わかんない。あ、オプションスピーカーついてるよ、これ。は、こんなついてんの？何これ。なんか AC さん曰く18個ぐらいついてるって言われて。何これ、は、天井にめっちゃついてらん、これ。ここに4つもいるみたいな。で、ここにもついてる。でもさ、あんま音良くないでしょ。音まあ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 、普通に高音とかはいいっすよ。低音はダメっす。なんか前期かなんかでこのパネルの中になかった？わかんない。このさ、内張りの中に。これモニター何、自動で開くの？自動で開きます、ね、ちょっとやってよ。何この一丁前の車。よいしょ。ね、そこに流れる RGB 入れてよ、ここ。入れたいですけど ね、面白いしやった。電装屋さんって言わなか。おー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 、あーん、これ、これナビも映るの？ナビは映らん。映らないんだ。あー、オーディオとか操作できるのね。そうです。何これ、これリモコン？リモコンです。え、すごい、どうやって、あ、これなんかさ、リモコンがさ、昔のビデオのビデオのやつですよねちょっと時代感じるリモコンやな、これね。あ、涼しい。ちょ、あそこにちょ、電線屋さん、あの RGB 入れてくださいよ、流れるやつ。電車屋さん、お願いします。流れた方がかっこいいよね、これ。流れた方がかっこいいです。原稿よりかっこいいやん。止め、その色で固定できてもいいですけどね。ちょ、こっからさ、パーパーって流れたらかっこよくない？かっこいいっすね。ちょっとやろうよ、それ。電車屋さんに。こんな楽勝でしょ、電車屋さんだったら。電車屋さんなら余裕ですよ。朝飯前でしょ。3万ぐらいでやってくれるんですかね。3万？ 3 万でやってくれるかな。なんか前回の学習して車ちょっと綺麗になったか。待って、オットマンってこれ自動？自動ですよ。は、自動なのこれ。何、どっちなの？下です。こっちか。あ、すげえ。自動やん。手動じゃないんだね。あ、こっちは、こっちはダメ。え、これでガチャンってくっつかのシート。何これ、ふざけた車やな、ほんとに。いや、てか、すごくないこれ。何これ、これ何、何、何、ちょっと E グレード、もしかして。もしかして、もしかすると。もしかして、ちょっと E グレード、これ。名前嫌わ、くれ、俺に。洗車したタオルがいっぱい転がってる。すごいね、後ろの角度違う、やっぱ入ってね。何これ、何これ、三角表示マン。意味がわからん、もう。エアスペースは何個ついてんの？スピーカーより多いんじゃないのこれ。1,2,3,4,5,6,7,8,9。下にもそこに2個あるよ。7,8,9,9個どこじゃないでしょ。で、エアコンの吹き出しで4かけ、つけすぎでしょ。ちゃんと3列目にこれあるの良くないですか？止まるの？止まりますよ。ちょっと挟まれてみて、ちょっと痛いですよ、これ。止まらんもんで。そう、じゃ、挟まれて安全性確かめたかんや。いや、危ないですよ。止まるでしょ。
あ、優秀だわ優秀だわ危ないよね、挟まれたら。さあよいしょ。あー、これヤンシャの音だわ。イベント会じゃなくてこういう音の車おる。サンルーフもあっていいね、これねえ。メーター青なの？赤じゃないの？赤は 2.4 らしい。何 AFS オフって何やってんの？これはヘッドライトのハンドル切った方に向かうようにするやつ。何のことでしょう？鬱陶しいもんね。鬱陶しいの？何の意味もついてるよ。これ何？これこれ、ここのライトは？オプション？純正でついてること？ついてます。すごいね。隠したこれ何？これ、あ、IC リレー、これ IC リレーやろ。久々見たわ。ほらほら、これ IC リレー。今の車できんよね、多分。できるんじゃないですか。今リレーじゃないでしょう。違うんですかね。多分一定の年始からこれ使えないはずだよ。これあの懐かしいの皆さん知ってる、これ今ウィンカーこれカッチカッチってなってるじゃん。これ回すとさ、ほらこれがリレー、ほらカッチカッチってる。これ要はこれがリレーになってんだよね。そうですね。そうローフラーはみんなから嫌われますよ。うっとうしいよね。あんたそれあの曲がりたいのか何なんか どっちかしてみたいになる、うん、そう、こういう感じで。しかも敏感眩しいもんで。そうなの。はい、はい、店頭でいいじゃん。ってことで自然ブレストしていきましょう。はい、鍵そのままでいいですか。開けっぱす。偉そうに乗っとるね。ベルトしてる？今しました。普段、あ、普段してますよ。信用してくださいよ。本当かな。はい、してます。ドアサイド固く踏んどるね。そんなことで踏む？おいすいませんでした。これ似合う？似合います。あ、いいね。電車や。エコモード切った方がいいんじゃない？何エコ切ってよ。右側にボタンあります。この先一般道信号無視は変わらんでしょ。注意してください。エコモードとか軽く踏んだ感じが違うんです。軽く踏むボタン。あ、やっぱサンバルの方がいいわ。サンバルの方がいいです。あ、いい、全然いい。久々乗ると悪い。違った。こう。これどこ寝てんの？40キロ以下で一速変わりますね。思いっきり引っ掛けたっすか。
ぱい。でもそこら辺の車よりも知りません。速いね。80ぐらいじゃないと下がらんす。やめて、俺が80キロ出してるみたいや。言っちゃった。俺が80キロ以上出してるみたいだからやめようか。今のピーですね。なんかさ、うるせえ。足ちょっとこれ減水柔らかいな。マックスですよこれ。これね。これね。なんかやかましく走りたくなる理由がわかる。ね。これいいね。早いわ。早いです。早い。そこら辺の車よりは。ちょっとブレーキ甘いね。ブレーキはさすがに怖いですよ。止まらんね。走りっぱなしって感じ。本当、割り込まれた時とか悲惨ですよ。うわってなるよね。やばいです、本当に。マジで怖いです。寝て偉いじゃん。家帰ったんです。偉いじゃん。さすがにうるさいのダメじゃないですか。バルブの量、大変できたらいいよね、こうやってバルブの開閉でこうやってやばいっす。はい、じゃあ表彰式やっていきましょう。はいはい、表彰式です。まあ、格好悪くはないな。あ、てか前のノアより全然いいな。車がいいからかな。ということで、愛車自慢認定、じゃじゃん、たくみとの綺麗な愛車20ベルファイアをノーコメントとして認定いたします。どうぞ。どうも。っていうことで、俺はちょっとノーコメントなんで、やっぱ身内だとひいきしちゃうから、皆さんがコメントしてください。星つけて、皆さんの点数次第でこの車の点数は決まります。はい、ということで皆さんガンガンディスったって。まあ言うてひいきとか言っとったっすけど、前ののはマイナス2点ですからね。あ、そうなの。
プレミアやプレミアっすよ、はい、ってことで皆さんみんなならこの車に何点つけるのか点数つけてください。あと理由も書いてくれたらねいいと思います、はい、ということで今日この辺でさよなら。The sounds I breathe.